ニアです。今日はこのコスチュームにお着替えしてみます。こちらの忍者です。それでは早速お着替えしてみます。ました。こういう感じの忍者です。それでは今日のニアのブラジャーとパンティをご紹介します。はい、外しました。ブラジャーは深い紫色のブラジャーです。このブラジャーの特徴は下からレースが縫製されていることと、この紐がついているところが特徴的です。それではパンティーもご紹介します。パンティも黒と紫色の組み合わせのデザインです。黒いレースのところにサテンのリボンが縫製されています。本日もご覧いただきありがとうございます。チャンネル登録と高評価ポチッと押していただけたら嬉しいです。またニアのファンクラブパンティアオンリーファンズ、こちらでは YouTube にアップできないような楽しい動画をたくさん投稿しておりますので、ぜひ遊びに来てください。それではニアでした。バイバーイ。